松潤さん、毎日の動画講師お疲れ様です。今日松潤さんから送られてきた動画をポチッとするとね、再生回数100ジャストが見えたんですよ。で、私の記憶するところ、松潤さんから送られてきた動画で再生数100にいったのがこれ多分初めてだと思うんですよね。まあ、他にも私の気づいてないので結構な再生数出してるのがあるかもしれませんけども、私はね、ここで松潤さんに提案したいのは、再生数100を超えるまでのこう工夫とか苦悩とか、こんなことやった、あんなことやった、こういうふうに試行錯誤したよみたいなことを動画にするのはどうかなと思うんですよ。しかもこれをね、一つではなくていくつか動画を作るんですよ。こういうの、こんなことをして100を突破することができたんじゃないかなと、こういう話題にしてみたらアクセスが高まったよとか、まだアクセスは取れてないけどもこういう工夫をしてるんだよってことをね、何話かに分けて話すってことなんですよ。そうすると何が起きるかっていうと、あの YouTube を始めて最初は再生数がね、10とか20とか超えるのもなかなか難しいんですよ。で、そういった方が一番多いんですよね。だから伸び悩む方が一番多いんですよ。それこそ YouTube を始めたけども再生数100なんて行ったこともないよって方が実は一番多くって、次に1000再生を目指す方っていうのは次に多いわけですよね。で、1万再生を目指す方はだいぶ減るんですよ。ということを考えると、ボリュームゾーンは100を目指す方だっていうふうなことが言えると思います。もちろんね、10を目指す方はもっともっと多いんですけども、さすがに再生回数10を超えるための工夫みたいなこと言ってもこれは響かないと思うんで、100ぐらいがいいバランスなのかなとかね、300とか500かなって思いますけども、今松潤さんができることとしては再生数100を達成したまでの道のり、苦悩、いろんな期待、希望、こういったものをね、お話しすることによっていろんな方の参考になると思うんですよ。どうですかね、これね、ことに触れてこれは結構いいと思うんですよ。そしてチャンネル登録なんですけども、今41人になりましたよね。だからチャンネル登録も例えば50人ぐらいの時に50人突破ですみたいな感じでやっていくと、チャンネル登録がね、実はね、これ促進されるんですよ。まあ試してみて損はないと思いますし、コンテンツが増えるのはいいことだと思いますんで、ちょっとね、心の隅に入れておいていただいて、どっかのタイミングでできるといいですね。それではこれからもよろしくお願いします。